様にここでご報告です。今回の動画には口花瓶症の発作を起こされる方や転換の症状を持っている方はちょっと発作を起こしやすい動画となっております。もしその症状を持っている方はここで動画をストップしてまた別の動画を見てください。どうも皆さんこんにちは、りょうです。今回はなんですけれども、マリナであんなことやこんなことがあった後に何をやっているんだということなんですけど、今日はこのようにハイピクセルというサーバーでミニゲームで遊んでいきたいと思います。そして今日遊ぶゲームはブローキングデッドというマイクラ版ウォーキングデッドみたいな感じです。ウォーキングデッド見たことないんですけども、楽しい様子を皆様にお届けできたらいいかなと思います。それでは行ってみましょう。はい、というわけでブローキングデッドのあるロビーに来ました。こんな感じですね。多分皆さんいろんな実況者さんがやっていらっしゃるので見たことはあると思いますが、今日僕がやるゲームは、やばい、伏線張ってる。もう一度ご覧ください。やばい、伏線張ってる。画面の真ん中にゾンビらしき男が走り去っていきました。やばい、伏線張ってる。はいないか。このブローキングデッドというやつです。他にゾンビゲームとかいろいろあるんだけど、今日はこれをやりたいと思います。僕戦闘苦手だしね。それじゃあ行きましょう。こっち。はい、というわけで来ました。かなり暗いんですが、ちょっと僕編集初心者なんで画面明るくする方法わかんないから頑張ってデスクトップの明るさを上げて見てください。すいません。こんな感じで銃がたくさん来ます。これがピストルで、これがアサルトで、これがショットガンですね。で、これがナイフで、あ、来た。右クリックで撃てます。ヘッドショットの判定があるので、ヘッドショットだったら一発です。こんな感じでチェストがあるので、ここに大体戦利品が入ってます。さっきのは開けられてたので開けられませんでした。あ、こんな感じですね。来んな、説明してんじゃん今。いや、来んなって。消えた。バイバイ。まあで、こんな感じでどんどん生き残って、5分プラス7分の12分で生き残ったら、あの救助が来て、そこで、あ、なんか特定の場所が指定されるんですけど、そこで待っていたら救助されます。今日も滑舌の調子が悪すぎて。普段もあまりよろしくないんだけど、今日はあのもう別格です。序盤は多分ナイフ使った方がいい。普通に走らなくてもお腹がいっぱいの状態だったら歩きでも普通に速いので、走るのはあんまりおすすめしない。めっちゃ大群とかから逃げてるって場合以外は。いや、これゆずりおさんとも今度やりたいんですけど、今ゆずりおさん寝ちゃってて。FPS ゲーム結構やってるはずなのに全然エムが良くならない。今日この頃です。ヘッドショットの判定がシビアなんだよな。ちょっと誰かと一緒に行動したいけど、あ、誰もいない。あ、いたいた。でもついていく。ついていく。よしよし、お前についていく。あっ、チビさん、チビゾン、お前やめなさい。ちょ逃げて、死ぬな。見えない、暗すぎて見えん。ナイス。あ、もう一人来た。あれ、さっきの人とかいた。中入ったから。あ、入ってた。もう一緒ついていく。そこ入ってないよ、入ってないよ。よし、無駄打ちしてもだ。ついていく。めっちゃ迷惑。
なんだてめえみたいな感じでついてくんな、キモいねって感じで言われてそうだけど、僕はもうそれは実際には言われてないから気にせずついていく。ガソリンスタンド、テストもらおう。ここは開けられていると、入ってる。お、ちょうどいいタイミングでリセットきた。あれどこ行った？あ、いた。すぐ見失ってます。待って。待ってよ。あ、そう、一回打ったらゾンビの足が速くなるんですよ。おこだをしちゃう。ゾンビがおこだをして足速くなるんですよ。てめえは俺を怒らせたしてる。全部腰打ちなんだよ。あ、やめて。くんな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 。よし。てかくんなって。ちょ、やばい感じ。走れへん。どうしよう。誰か助けて。来て。あ、ナイス。救世主かも。王冠かぶった救世主。あとピストルの弾3発しかないよな、多分。めっちゃ、めっちゃじゃない。6発。救助が来るまであと1分。もうやばいって、やばいって、やばいって。待ちなさい。ストップ。オッケー。ヘイ。ちょっと死んでしまいました。で、死んだらこんな感じで自分のゾンビが出てくるんですよ。頭でかいな。あ、許され、許され、お前。あ、さっきついていった人じゃん。じゃあ許すわ。ごめんね。死んでしまいましたが、ちょっと感染しますか。救助来る場所がここってなってますね。もうみんな戦っていく。頑張れ頑張れ。そう、戦うんだ。撃つんだ。待って、僕みたいな、あ、僕みたいじゃなかった、全然。すいません。他のところも見てみますか、ちょっと。おい、どんどん入ってきてる、ジムに。爆発してる、めっちゃ。めっちゃ爆発してる。すげえすげえ。もう、このマップがすごいですよね。いつも思うけど、マップがすごい。ゾンビが飛んできた。僕もね、あの紙視点なんで。みんなのこと第三者視点から見せる。来ました。お、直線。なんか映画のワンシーンみたいな。映画のワンシーンみたいな感じで。MV 作れそう。ドゥドゥルドゥドゥルドゥドゥドゥ、絶対合ってんねんな、これ。しかも音痴すぎるし。行け、戦え。おお、この人じゃないな、さっき助けてくれた人。この人じゃない。あ、この人だ、さっき助けてくれた。一つ目、お腹にアリックス。おお、僕早いぞ。花火上がってる。みんな頑張れ。あと2分だぞ。じゃあ救助来るの、車、救助の待機時間まであと2分か。これ試合が本当に長いんだけど、長いけど楽しいっていう。感染そろそろみんな飽きてきたと思うから、ロフィーに戻ります。はい、ということでね、今回はお前 Google フォーム反応すなて。え、今日はですね、今回は今日は今日は、ブロッキングデッドというミニゲームで遊んでいきました。どう、この顔かっこいいしょ、かっこいいしょ。なんか開いてた。いや、というわけでね、楽しんでもらえたら幸いです。これからも多分ミニゲーム実況だんだん上げていくと思うんで、あ、もうちょっと、まあ、見て、あの、温かい目で見てください。滑舌も悪いし編集も下手だけど。それじゃあまた次回の動画で会いましょう。バイバーイ。